充電したので完璧です。こんばんは。やっほーやっほーやっほー。こんばんは、元気です。はい、すごいね、いっぱいサイリウム振ってくれてますわ。これもう進めていいんですか？もうちょっと待つ？もうちょっと雑談します。どうですか皆さん、調子は。はい、ユニットシャッフルの話、昨日ユニットシャッフルしましたね。楽しかったです。やっぱなんかもうこの公演で転生以外やることないだろうなって思ってたから、はい、楽しかったです。なんか全然練習する時間がなくて、忙しくて、でなんか歌えないじゃないですか。カラオケとかに行けたらよかったんだけど、あの大声で歌ったら緊張迷惑じゃないですか普通にだから歌えなくて、当日の本当当日レッスン場であやちゃんと初めて会わせた時に初めてちゃんと歌ったっていう感じで普通やって本気で歌ったらめちゃくちゃ近所迷惑じゃないですか。もちろんなんかイメトレとかはしてました。イメトレしてたし、ちゃんとこういう風に歌おうっていう構想はあったんですけど、あのステージ声量で歌ったのは昨日でした。だから昨日見れた方はラッキー。でもアーカイブも配信されてるので見てください。ぜひ見れるうちに。私のポジションはオシリンがやってくれました。転生かわいかった。はい、ということでということでですね、今日はまあ、先日卒業記念ソロライブ、ソロ公演、劇場最終公演と3つのこう、まあ、ライブ系のイベントを、お話告知させてもらったんですけど、まあ、今日はその ZEP でのソロライブのもろもろを詳細をちょっと発表したいなと思ってます。はい、ということで、
今日はですね、12月11日の、卒業記念ソロライブ、ちょっとまず公演のロゴを発表したいと思います。はいはい、タイムラグがあるのでちょっと待ちますね。ロゴを発表したいと思います。もうタイトルは発表この前したんですけど、今回のロゴはこちらです。じゃーん、 SK48 エゴユーの卒業記念ソロライブ、みんなと見た流星群、こちらです。ピンクと黄色の星が降っております。これです、流星群です。まあもう皆さん今ねコメントを書いてくれてると思うんですけど、ピンクと黄色は私が皆さんに12年間振ってもらったサイリウムカラーということで、今回ピンクと黄色にしています。当日も流星群見せてください。ピンクと黄色でお願いします。可愛いよね、背景を黒にしてみました。これです。そんな感じでロゴはこちらになります。はい、かわいいでしょ。ね、かわいいよね、気に入ってます。私もめちゃくちゃ。はい、ということで続きまして、気になるっていうか皆さんが気になってると思う、チケットの情報をお知らせしたいと思います。席に関してまず発表したいと思います。じゃん、指定席1階2階8800円で、スタンディングで1階後方8800円、2階女性児童優先席、これは2階前方指定です、8800円、2階の着席指定席8800円、未就学児童入場不可、ドリンク代別600円、入場時にお支払いください。まあ、だからここら辺は指定席があるってことですね。でこっちはスタンディングです。はい、これです。はい、また詳しくはホームページなどでこれから載ると思うんですけど、もちろん、声出しコールも OK です。ほい、そんな感じでした。はい、そして、まあ、SK48 をね皆さん好きでいてくださってると思うんですけど、その中でももう特にもう私が大好きだ、私しか好きじゃない、私しか見えないという方いらっしゃると思います。そこのあなた、
そんな皆さんのために、今回推し席を作りました。その名もくぎづけシートです。くぎづけシートです。いや、まあ、来てくれる人はもちろん、まあ、少なからず私のことが好きだと思って好きな人が来てくれると思うんですけど、もうその中でも特にもう釘付けで仕方がないっていう人に向けての釘付けシート、はい、ですね。ということで、釘付けシートの詳細を発表します。料金はこちらです。で、枚数制限、釘付けシート1公演お一人様1枚まで。で、受付期間がですね、なんと本日22時もうすぐです。はい、こんな感じで、まあ、釘付けシートということなので、もうできるだけ前で私のことが見たいよっていう方におすすめなのがこちらの釘付けシートになっております。まあ、でもね、他のどこからでも見えますよ、私一人なんでね一人なんでどこの席でも見れますけど、まあ、特にもう釘付けになりたいなっていう人におすすめです。もう今日の10時からもうあとちょっとですよね。ちょっとで釘付けシートはシートなので、あの、決まってます、席が。一公演とはどの公演のことを言っていますか。あの、1回公演しか今回ないので、あの、1人1枚だよっていうことになってます。今日の10時から、16日月曜日の23時59分までです。こんな感じで前方です。座席は座ったままですか。立てますよね。立てます。ただこのこう場所があるっていうぎゅうぎゅうな感じじゃなくて、ちゃんと場所があるよっていうあれです。以上。はい、そして受付期間などの発表です。 SK48 ファミリー会員先行受付かっこ抽選で、まあ、釘付けシートはさっき言った通りお一人様1枚まで。で、指定席、着席、指定席、1人4枚まで。スタンディング、お一人様4枚まで。女性児童優先席4枚まで。受付期間はもうこれ全部22時からです。この後です。で、さっき言った通り17
月16日月曜日の23時59分です。まあ結果とかはまあこんな感じになってます。詳しくは見てください。はーい、全部もうすぐ、そうもうすぐ始まる、10時から。そして SK48 モバイル会員先行受付かっこ抽選、まあこれ辺は一緒ですね、同じで。受付期間が10月22日の日曜日、13時から10月25日水曜日23時59分になります。こんな感じです。あ、さっきの結果確認が2つあったって、本当だ、ごめんなさいって言ってますマネージャーさんが。そんな感じです。そしてそして E プラス、 E プラス、 E プラス、 E プラスプレオーダー各抽選、あのこの3つです。着席、着席、指定席、指定席、4枚までで、受付期間が10月28日、土曜日の13時から10月31日ハロウィン23時59分です。はい、だから釘付けになりたい人はもうとりあえず今日の10時からお願いします。釘付けシートは SK48 ファミリー先行、 SK モバイル先行でのみの受付です。プレオーダー一般販売では買えませんっていうことになります。そして一般販売、これは括弧先着、本当にあのもう急にやばい、いけるかもしれないってなった人のためのやつです。販売期間は11月11日ポッキーの日の、土曜日10時からです。こんな感じです。ちょっと10時にお風呂が沸く時間なんですが、じゃあちょっとお風呂一回待ってもらって、はい、お願いします。そこをなんとか後から追い炊きとかしてもらって、こんな感じです。はい、ということで今日私からのお知らせは以上になります。質問ある人、グッズは待っててください。また配信で発表します。実はまだ、グッズはもうちょっと待ってください。あ、もう一度チケット代金を見せてください。
重複当選はありますか？ないって言ってます。チケット料金ルーキーのこちらです。で、DD 席はこれですねこれいいですよ。 DD の方でもあの食い付けになりたいっていう方はいいですよ。こっちでもお任せします。いいよ、 DD でも来ていいし誰でも来ていいライブです。22時からスタートです。あと5分。そうだよ、 DD も大好きって意味でしょ。だから OK。 スタンディングの席とあの指定席がありますので。え、指定席って席あるよ。指定席はい、なので皆さんお好きな席にどこでも見てるし皆さんからも見えるので、ほんとみんな来てください来てください、ほんとに来て来て来て、ほんとに来て。まあ、この前もちらっと話したんですけど、まあ、いつもはこう自分がやりたいことをねひたすらに詰め込んだやつなんですけど、もう今回のもうテーマといったらもうヒストリーライブ、歴史をもう振り返るライブになってますので、そうですね、いつから好きになった人でも楽しめると思いますし、むしろ過去好きだった人も楽しめると思います。来てください、お願いします。かしこまりましたって。もうセットリストとかは打ち合わせしたりとかしてます。はい。そんな感じですかね。あ、もうでもほぼほぼ決まってる、ほぼほぼ決まってるけど、やっぱいつもはライブハウスでソロライブしてて、こう本当に私が全部一人で考えてやってるんですけど、さすがにちょっと今回は ZEPP の規模なので、これまた昔からお世話になってる演出家さんとかと打ち合わせしたりしながらライブを作ってる感じになります。
ぱい。来てください皆さん。今もうこれ、今これしか言えることがないので、じゃあこれ持っとこう。来てください皆さん。あと1分で始まります。あ、衣装は可愛いです。行くので当選させてください。来てください。当たりますように。本当に DD なんですが、いいですか？え、いいって、本当にいい。好きだったらいいよ。どこでも。来てください。来て、本当。友達とか誘ってきて。22時になりました。ということで、皆さん22時になったということで切り上げたいと思います。はい、そんな感じでまたグッズのこととかも改めて配信すると思うので、お待ちを。15日はキッチンカーがあります。そして17日 K2 公演、25日手をつなげながら公演に出演いたします。公演はいっぱい出るから、手伝いもまだ多分最後じゃないので、全然出る気満々なので、いっぱい会いましょう。イエーイ。じゃあね、ありがとうございました。またなんか配信します。バイバーイ。